でパンパン。これ何になる？それがファラバカンのフレーズになる。他の人はまああんま変わらなくていい。クミちゃんだけ変わる。ああ、なるほど。ディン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 。ちょっとだけ。ディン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 。もっと早いとこ。
交代。終わってんのかなこれ。切れちゃった。ライブ動画終了しました。ああ、そうだそうだ、長くで